Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty, everything I'm thinking. Baby, could you help me? Cause I'm freezing. ガックマン A です。今日はですね、何を作るかと言いますと、こちらの鍋を使って燻製を作っていきたいと思います。燻製チップいろんなのあったんですけども、今日はこれ、じゃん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 、見えるかな、はい、リンゴです。このリンゴによりますと、鶏肉や白身魚など癖のない淡白な素材に向いてますっていうことなので、せっかくなんでこれを使ってみたいなというふうに思います。じゃあいよいよ食材ですね。今日何を食材を燻製していくかといいますと、塩で ゆで卵を、塩でですねちょっと味付けしたもの、しばらく冷蔵庫で冷やしておきましたゆで卵、塩の味が入ってるかなっていう感じです。続いては同じようにこれもジップロックに入れて味を染み込ませておきました鶏のささみですね、こんな感じです。もう一つが次がですね、はい、こちら牡蠣も味を染み込ませてあります。そしてもう一つは、これ燻製にしたら美味しいんじゃないかなって思った自分のチーチク、これらのものを燻製にしていきたいと思います。はい、それでは燻製の鍋ね、せっかく買ってたんで、これに先ほど紹介したリンゴ、このチップを入れていきます。15分から20分ぐらいかな、燻製いつもっていうか、何回かやったんですけどね。多いな、入れすぎな気がするな。入れ。はい、とりあえずこれぐらいチップをね敷き詰めて、でこちらの網を乗せていく。逆やね、こうだね。でこうだ、こういう感じだ、こういう感じですね。それで蓋をパコンという感じですね。で食材をまず乗せていく。これが結構難しい。ささみ2枚ずつかな、一枚でいけないかな、2枚ずつくらいかな。これどうだ、どうかな、よいしょ。ここ無理くり感あるんだよね、チップがね、いつの間にかここにいるっちゅうね。これからでベーコンもよかな、これを乗せよう。牡蠣、牡蠣はもうね一回茹でてるんで、お湯で通してるからそんなにね、新築2番手にしようかな。でもやっぱり置きたいな、卵は置きたい。牡蠣もねちょっとやっぱりね、ごめん、後でね、後牡蠣にしよう。どういってるの、わかるかな、新築ね、新築リン、卵なんかだな、真ん中に置きたいな。はい、こんな感じです。二段ベッドに乗りました食材が、こんな感じです。で、蓋します。はい、で、火つけます。今火入れたから、はい、15分ぐらいやってみます。様子を見たいと思いますけども、まずは15分いきます。はい、これ
で今15分経過したので、とりあえず開けてみますね。よいしょよいしょ、オープン。ほらすげえ色、お肉良さそうじゃないのかな、どうなんだろう、すごくない、これ。今日の燻製です。ゆで卵からちくわかな。じゃあ、あとはこれ牡蠣、そしてこちらがささみ。牡蠣とささみの違いが分かりません。はい、今日の晩酌つまみセットはこちらの燻製セットです。燻製です。はい、それでは今日もいただきます。糖質制限ビール淡麗です。プラチナダブル。音入れます。はい、それではいただきます。それでは燻製いただきます。食べていきます。まずは牡蠣からいきたいと思います。牡蠣すごい色になるよね。牡蠣は味をつけたってのもあるんですけどね。これが牡蠣です。いただきます。うわすごっ、うん、めっちゃ燻製、ビール欲しくなる。味濃いめ。ささみ結構大量に作った、ささみ、次ささみです。はい、ささみいきます。うんささみの効果いいかも。やっぱり燻製やると結構味がすごいしっかり入るんで、牡蠣すげえちっちゃくなっちゃったからしょっぱくなるっていうかね、そういう感じはあるからね。チーズインちくわ、これもすごいね、こんな色になると思わなかった、すごい色になってる。はい、中は白いですね、こうやってね。はい、うんうん、これも美味しい。そしてゆで卵、こんな感じです。5分ぐらいのね、あのゆで加減にしたので、中がちょっと少し柔らかいかなっていうような感じになってますね。こちらもいただきます。おいしい、これ。やっぱりある程度、なんだろう、肉厚っていうか、少し中にね、味がない部分があった方が燻製は美味しいかなっていう気が。牡蠣ね、すごいちっちゃくなっちゃうとね、すごいしょっぱくなっちゃったって感じ。そこがちょっとポイントかな。だからやっぱりチーズとか、まあ、ゆで卵はかなり美味しいかなという感じです。ということで本日は燻製料理をしてみました。ということで、また燻製いろいろなチップがありますので試してみたいと思います。今日はリンゴチップで試しました。それではまた動画をお楽しみください。よろしくお願いします。